ね、沖縄から来てくださったということで、渡辺剛先生と奥様の美咲さんのお二人が沖縄から来てくださいました。どうぞ皆さん大きな拍手でお迎えください。ありがとうございます。ナイスカップルだよね。イケメンと綺麗な奥素様敵ですね。一番遠い。すごい。じゃあ一曲踊っていただきましょうか。あいやらほいおえいけあぬお
こうちゃんありがとう。いや見せつけられましたね、まださん。いやー、止まりません。もう、本当にごちそうさまですなんか暖かくなっちゃった。